開けました。開開けたよー。こんばんは。挨拶してこいや。挨拶していこう。誰から行く？言い出しっぺのペコーラ先輩からお願いします。任せなさい。カンピコカンピコカンピコーン。ホロライブ3期生な。うさだーんピコラピコーンとアモとアワーン。はい次。オッケー。真似しよう。ドア様。全然覚えてないけど何？覚えてない。先輩の挨拶をさ覚えてないと喧嘩してるあんた。言っちゃった言っちゃったな。ごめんマジで意味わからんかったのも。ふざけんじゃない。挨拶を意味わかるで2年やってたぞこの挨拶をさ。やべ、二人だ。やべ、二人だ。ふざけんじゃないのかお前。いきなり喧嘩してきやがったことだな。やべ。コントいや分かってんじゃん分かってんじゃん。アーモンド名前言えペコで自分のせめて。自分の名前言えよ、せめてそこ。コントアワーって言ったやん。コントアワーのとこやみとわペコアーモンド。マジこいつアーモンドって何？マジこいつねちょっとボタンちゃん本当なの言ってあげてまそもそもに分からせて。その前にアーモンドって何？アーモンドって。違うどう思って言ってんのにアーモンドって言うねん。バカにしてるペコなんだけどボタンにどう思う？待ってどう思って言ってたこれガチでちょっと待って。こいつふざけんじゃガチでアーモンドだと思ってたの？今マジでアーモンドだと思ってた。どう思って言ってたペコなんだけど。さっきも本当に言ってるペコだよ。どう思ってアーカイブ確認してマジ確認しろペコだよ。確認しろむしろ。ふざけんじゃねえペコだよ。ボタンちゃんちょっと正式なのお願いします。わかりました。任せてください。カンバタホロライブ5期生のシシロボタンペコアーモンドなんで最初じゃあアーモンドじゃないか。もう最初すげえじゃねえかやっぱり。違う最初すぐボタンじゃさすがペコだな。ちゃんとペコアラーの挨拶分かってるペコだと思ったら最後にアーモンドぶっ込まれたからちょっともう悲しいペコです。やっぱりアーモンドじゃないか。アーモンドじゃないのかな。どうもペコで挨拶みたいなあんたたちさアーモンドってなんで豆言うペコなんでペコだから別に好きでもねえペコなのにさあれ好きじゃなかったの？でもないペコだよ。好きなものをね自己紹介の時に主張していく。言ってんのかなみいいやんたいな思ってたけど違うんだ。ちげえペコで、すごでもねえし。今日は何するペコなんですか、二人とも。はい、今日はページ